っす。社長。あ、お世話になります。お世話になります。はじめくんでいいのかな。社長、お世話になります。はい。はい。一生懸命頑張ります。はい。一生懸命頑張って、はい。一生懸命頑張って店に乗っ取ります。ダメだよ、それは。ダメですか。それは。車？これ俺の車っす。買ったの？買いました。高くなかった？ 150 万ぐらいでした、多分。もうほぼ全財産。もうね、今ね、ゼロ、お金。